次の地震がですね、2030年代ぐらいに一番発生する可能性が高いっていうことが、その時間予測モデルなんですね。持續3分鐘以上嘅猛烈搖晃，超過30米高嘅巨大海嘯，更加有可能會連續2月先後發生2次大地震，海嘯甚至會到達香港。今次我哋揾嚟京都大學防災研究所地震災害研究中心兼日本政府地震調查研究推進本部地震調查委員會委員西村卓也教授，為大家深入講解呢一場可能癱瘓半個日本，甚至被媒體形容為國難級嘅南海海潮巨大地震。舊年8月，日本九州宮崎對開嘅日向灘發生7.1級地震，及後日本氣象廳第一次發布南海海潮地震臨時報告，巨大地震注意。天文台早前亦都就南海海潮地震對本港嘅潛在影響作出評估，模擬結果顯示，若果南海海潮上發生9.1級淺層地震，香港部分沿岸區域有機會受到顯著海嘯影響。咁到底南海海潮喺邊嘅呢？嗱，呢一度講嘅並唔係平時香港打風，我哋喺風暴直播室裏邊成日講到嘅南海，而係指日本中部靜岡對開嘅進河灣到九州宮崎對開日向灘一條長大約700公里嘅海槽。根據歷史記錄，呢個區域每相隔百幾年就會發生8級或以上嘅大地震，被稱為南海海潮巨大地震。根據科學計算，呢個區域最大規模嘅地震係可以高達9.1級。由中部嘅靜岡到九州嘅宮崎咧，係會出現猛烈搖晃。關東至九州地方有機會面臨超過10米嘅巨大海嘯㗎。日本內閣府推算所造成嘅人命傷亡同經濟損失可能會超過2011年嘅311東日本大地震。咁到底呢場地震會點樣發生嘅呢？我哋問下教授。地震のエネルギーが溜まってきているということなんですけれども、南海トラフ地震のメカニズムについてもご説明お願いできますでしょうか。南側はフィリピン海プレートという、海洋性のプレートがありまして、日本側のプレートは、ユーラシアプレートっていうような大陸のプレートになっているんです。で、この海と陸のプレートがぶつかるところがちょうど南海トラフになっているんですけれども、この海のプレートは陸のプレートとぶつかりますと、海のプレートの方が密度が重いっていうことが知られていますので、そうしますと、南の方からやってきたフィリピン海プレートは日本列島のその南海トラフから日本列島の下に潜り込んでるんですけれども、その海のプレートと陸のプレートの境界面が擦れ合うように海のプレートが陸地を押している形になるんですね。ずっと何百年とか200年の間ずっと押し続けますと、陸のプレートがいつかは限界に達して、反発すると。その反発するという現象が南海トラフ地震というふうに考えられています。而教授亦都話，根據地殼變動嘅數據，日本西部已經逐漸累積發生大地震所需嘅能量。けれども、そういうような動きを見ても、この西日本の南海トラフに面したところでは、この地震を起こすような地殻変動がどんどん続いておりまして、これはいつかはこの地震を起こすような歪みがだんだん蓄えられているということが分かっております。南海海潮巨大地震喺歷史上面一共係有13次嘅記錄㗎。最惡劣嘅一次就係1707年嘅寶永地震，推算係達到距震8.7至9.3級，由關東至九州嘅廣泛地方都係遭受猛烈搖晃同巨大海嘯嘅侵襲。高知縣嘅海嘯高度超過25米，死亡人數超過2萬。地震發生之後49日，富士山發生近代最後一次嘅大爆發。咁至於離現今最近嘅南海海潮巨大地震，就要數到近80年前，喺1944同1946年發生嘅昭和東南海地震同埋昭和南海地震。最惡劣嘅情景，即係9.1級嘅超巨大地震，如果發生嘅話，會帶嚟啲乜嘢影響呢？
咁首先要講解一下嘅就係各地嘅地震搖晃程度啦。日本地震調查研究推進本部推算，會有10個縣，一共153個地點，震度咧係會達到日本氣象廳震度階級表裏邊最高嘅震度7。嗱，覆蓋嘅範圍就係包括東海、關西、四國以至係九州地方㗎。香港人成日去嘅大阪，震度亦都會達到第2高嘅震度6強。至於係關東地方，橫濱嘅震度會達到第3高嘅震度6弱。喺東京都心亦都會達到5強。咁除咗地震嘅搖晃程度之外，大家亦都要注意搖晃嘅時間可能係會超過3分鐘。ですね、ある程度大きい揺れが長く続くというのがこの南海トラフ地震の特徴です。通常の小さい地震でというのとはちょっと違ってですね、おそらく皆さん経験したことのないような、特に香港などの方は普段地震を知らないと思いますので、揺れが非常に2分とか3分と非常に長く続くというふうに考えられているんですね。海嘯高度方面，最壞嘅情況之下，會有12個都縣出現超過10米嘅大海嘯，8個都縣更加會面臨超過20米嘅巨大海嘯。當中高知、靜岡同伊豆小笠原群島嘅某啲地方，海嘯高度甚至係會超過30米。海嘯到達嘅速度亦都值得大家留意。311大地震發生之後大約30分鐘，海嘯先至開始到達沿岸。不過南海海槽地震震源會較接近陸地，海嘯到達嘅速度會相當快。個別地方例如靜岡、和歌山同高知，就可能喺幾分鐘之內就會有高達1米嘅海嘯到達。其中靜岡更加會有地方喺發生地震5分鐘之後，就有高達10米嘅巨大海嘯到達。不過要強調，呢個係基於科學上最壞嘅情況所推算出嚟嘅結果。南海海槽地震可以以唔同嘅形態發生，唔代表下一次嘅南海海槽地震必定會出現呢個規模嘅搖晃同埋海嘯。日本政府嘅地震調查委員會每年會計算日本附近嘅海底以及全國活躍斷層嘅地震發生概率。今年1月，當局將南海海槽喺未來30年發生8至9級地震嘅機會，由舊年嘅74%至81調升到今年嘅75%至82。咁係咪代表地震好快會發生呢？南海トラフの場合は、その中でも時間予測モデルという、ちょっと特殊な計算方法を使っています。過去に起きた地震の規模が大きければ、次の地震までの発生間隔、次の地震までの期間が長くなる。その中でも、高知県の室戸岬にある室津港っていう港ですね、何メートル地震の時に隆起したのかっていうのが、過去少なくとも3回の地震についてはよく分かっている場所があります。前回の南海トラフ地震では1946年に起こった昭和南海地震という地震なんですけれども、この地震は比較的隆起量が小さかったということが知られています。で一方で、その前の1854年とか1707年の南海トラフ地震はそれよりも隆起量が大きかったということが知られていますので、そういうものから計算すると、次の地震がですね、2030年代ぐらいに一番発生する可能性が高いっていうことが出てくるのがその時間予測モデルなんですね。でそれを発生確率というものに換算したのが30年で 80% というものになります。去年日向灘で地震が発生したと思うんですけれども、去年の地震との関係はないという認識で合っていますでしょうか？はい、そうですね。その長期的な発生確率と去年出た南海トラフの臨時情報っていうのは別のものだというふうに考えてください。要は南海トラフ地震が来ない限りはこの発生確率っていうのは年々上がっていくというものになります。なんか去年に地震があろうがなかろうが、今年の1月で 80% に上がるっていうのはもう最初から分かっていた。剛才提過，南海海槽區域每相隔百幾年咧都會發生8級或以上嘅大地震㗎。大家嘅着眼點可能係最大規模嘅9.1級地震，而發生呢個規模地震嘅前提就係要長700公里嘅南海海槽要一口氣全面斷裂。但係實際上面最惡劣嘅情況可能唔係一口氣全面斷裂嘅9.1級地震，而係所謂嘅半邊斷裂。根據歷史，南海海槽地震每次嘅形態都係有啲唔同㗎，有啲就係短時間之內分開2次發生。而南海海槽大致咧係可以分開做東西兩半㗎，東半部就係由靜岡嘅進河灣延伸到去和歌山嘅紀伊半島以南，
西半部就係由和歌山嘅紀伊半島以南，再伸延到去宮崎對開嘅日向灘一帶。所謂嘅半邊斷裂，就係南海海槽其中一半發生地震之後，繼而誘發另外一半嘅區域發生地震。如果真係分開兩次震，又會造成啲乜嘢影響呢？最直觀，亦都係最可怕嘅一點，就係帶嚟雙倍破壞。喺進行第一次地震、海嘯之後嘅救援善後工作嗰陣，如果受災未算最嚴重嘅地方發生第二次地震，即係表示日本人要喺短時間之內經歷2次猛烈搖晃同大海嘯，除咗會帶嚟更多傷亡之外，建築物損壞嘅情況亦都會更為嚴重。即使日本大多數建築物都有內震、制震又或者係免震嘅結構，但喺第一次地震嘅時候有所變形嘅鐵柱同鋼筋，喺第二次地震嘅時候斷裂嘅機會會更加高。打個比喻，亦都即係建築物被震到殘血再被 KO， 所以建築物損壞嘅情況有機會比全面斷裂更為嚴重。2次地震亦都會導致經濟活動大幅停擺，加上廣泛而嚴重嘅災情，可能會造成前所未見嘅經濟損失。兵庫縣立大學井上寬康教授嘅研究團隊推算，地震對日本企業生產額所造成嘅損失，可能係311大地震嘅10倍。另外，值得一提嘅係，部分受災地區可能會面臨救援人手唔夠嘅問題。日本當局規定喺發生第一次大地震之後嘅1個星期之內，為咗應對可能隨時發生嘅第2次大地震，喺有可能受到大海嘯威脅嘅10個縣，佢哋所屬嘅緊急消防援助隊，除咗飛行小隊之外，都唔會派遣部隊去到其他已經受災嘅地方進行救援工作。喺最壞嘅情況之下，當西半部率先發生大地震，東半部援助隊亦都愛莫能助。部分受災地可能因為救援人手唔夠而被孤立。半邊斷裂另外一個可怕嘅地方就係科學家無從得知2次大地震之間嘅中場休息會有幾耐。1854年嘅安正東海同安正南海地震，佢哋2次地震發生嘅時間其實只係爭32個鐘。至於先前提到離現今最近嘅昭和東南海地震同昭和南海地震，雖然同樣都係半邊斷裂，但係發生嘅時間呢就足足爭咗2年。咁所以即使一邊震完，你都唔會知另外一邊幾時會再震，同埋有幾多嘅時間可以進行救援同修復。最惡劣嘅情況之下，日本人可能會面對短時間之內嘅2次大地震，陷入2度受災嘅恐懼。咁半邊斷裂經歷2次大地震嘅機會到底有幾大呢？翻查歷史記錄，過去嘅南海海槽地震有4次都係短時間之內分開東西兩邊發生2次8級或以上嘅地震。而最近300幾年嘅個案，除咗1707年嘅寶永地震屬於全面斷裂之外，其他都係屬於半邊斷裂。日本東北大學嘅研究團隊就利用世界各地大約1500次7級或以上嘅地震，以及1361年之後發生嘅南海海槽地震資料，推算南海海槽上面發生8級或以上地震之後，鄰近地方再發生同等級別地震嘅機會率。結果顯示，3日之內再發生同等級別地震嘅機會率較平時高310倍，3年之內就較平時高3.2倍。所以教授亦都話，比起最壞嘅情況，參考翻過去實際發生嘅地震嚟做好應對會更加重要。もちろん最悪の場合も考えておかなければいけないんですけれども、現実的なところとしてはやっぱり過去に起こった地震ですね、特にその昭和とか安政とか宝永の時に起こったぐらいの地震の規模に対して備えるっていうことが一番重要で、実際過去にはそこまで大きい地震は実は起きていないというところも重要で、ある程度のところまで逃げれば大丈夫というような場合もあります。針對未來將會發生嘅南海海槽地震，日本氣象廳喺2019年開始定期發布有關南海海槽地震活動嘅報告。當出現異常情況，就會發布臨時報告。而臨時報告就係分咗做注意巨大地震同埋巨大地震警戒，兩者有咩分別呢？注意巨大地震代表南海海槽區域發生大規模地震嘅機會相對平常時高。發布呢個報告有2個條件。一係指定嘅南海海槽區域內發生距震級7.0級或以上嘅地震。舊年九州日向灘發生嘅地震就啱啱好符合呢個條件。
另外一個條件係指定嘅南海海槽區域內發生明顯異常嘅慢地震活動，亦都即係板塊以好慢嘅速度位移釋放能量，地面唔會感受到地震。至於何謂發生大規模地震嘅機會相對平常時高呢？根據統計資料，喺1904到2014年之間發生嘅1437次7.0級或以上嘅地震之中，之後一個禮拜之內喺同一個區域之中發生8級或以上地震個案有6次，發生率係0.5%，而平常時嘅發生率就係0.1%。喺地震學嚟講，代表發生機會比平常高出幾倍。南海海槽區域裏邊發生距震級8.0級或以上地震嘅話，就會發出巨大地震警戒。剛才提及南海海槽地震可以喺短時間之內分開2次發生，所以巨大地震警戒嘅主要作用係喺半邊斷裂嘅情況之下，警惕另外一邊仲未發生地震嘅地方，再發生大規模地震嘅機會有所增加。咁當臨時報告發出，又係咪代表地震一定會發生呢？非常にそういう意味では不確定性が高い情報、いわゆるこれは地震の予知情報ではありませんよというふうに政府の方もよく言ってるんですけれども、発生の可能性は高まっているんですけれども、だからといって必ず来るというようなことでは全然ないという。臨時情報が発表されないまま巨大地震が起こる可能性というのが十分ありますでしょうか？そうですね。実はその可能性が一番高いというふうに考えています。必ずしもそういう異常な地震だったり異常な現象が地震のたびに起こっているというわけではありませんので、何ら前触れもなく大きい地震が突然来るという可能性が一番高いのだというふうに思っております。翻返嚟香港，一開始我哋曾經提及，根據天文台嘅模擬結果，如果南海海槽發生9.1級淺層地震嘅話，香港部分沿岸嘅區域有機會受到顯著海嘯影響。天文台話，海嘯波會喺地震發生大約6個鐘頭之後抵達香港東南部海域，其後會喺之後嘅1-2個鐘頭就陸續抵達香港嘅西北沿岸。咁到底海嘯會有幾顯著呢？事實上，天文台指出，香港受到嚴重海嘯影響嘅機會唔大。最主要嘅原因就係海嘯會俾台灣阻隔，即使南海海槽發生大海嘯，台灣都會好似一埲牆咁樣阻隔折射大部分嘅海嘯。即使一部分嘅海嘯會兜過台灣並從東南方咬返嚟廣東沿岸，但海嘯喺折射過程當中，佢嘅能量會大大減弱。而天文台將顯著海嘯定義為海嘯導致嘅增水比正常潮位高出0.5米或以上。要注意嘅係，呢個並唔等於香港會出現0.5米深嘅水浸，實際上仲要睇天文潮嘅高度。如果抵達香港嘅海嘯能量相對唔算大，海嘯抵達香港嗰陣又正值退潮嘅話，造成嚴重水浸嘅機會其實唔大。再者，天文台亦都指出，海嘯嘅高度要視乎地震震級、深度等嘅因素。又指出南海海槽上8.0級嘅地震，就只會對香港帶嚟輕微嘅水位異常。雖然日本歷史上面南海海槽地震都發生過唔少次，但係關關難過關關過。每次災後，當地人都能夠重建國家。自然災害同人類只會永遠共存，不論喺何時何地，具備足夠嘅防災意識，只會係百利而無一害，而唔係要有專家提醒，甚至有人預言先至識得臨急抱佛腳。多謝大家收睇1連2集嘅專題特輯。上一集我哋曾經提過要防患於未然，咁到底要防乜嘢同埋點樣防呢？記得繼續留意啦。喺風暴直播中